皆さんこんにちは、チャレンジャー西山です。本日は、チャレンジャー西山が初めて昆虫食を食べます。今回食べるのがこういうこれです。竹虫って言いますね。竹虫、自販機で、1000円です。これだけで1000円ですよ。さあ中身どんなもんですかね。ちょっと見てみましょう。よし、今開けましたね。よし、それでは開封しますね。3、2、1、はい、開けました。お、中身こんな感じですよ。これ見えますかね。こんな感じです。まあサクサクじゃないですか。これ竹虫、これが竹虫です。よし、それでは一匹食べてみましょう。さあどんな味がするのか。それではいただきます。あ、一匹食べた感想はスルメっていうか、なんか揚げた、なんかなんていうか、いかかな。はい、今は中断しましてすいません。ちょっと食べた感じですけども、なんて言えばいいんですかね。うん、塩気があって、スルメイカに近いかなって感じですね、味が。初めて昆虫食食べましたけど、これ竹虫いけますね。これわー美味しい。なんかまあ小魚を食べてるような感覚ですね。うん、素揚げしてるので結構いけますねこれ悪くないですね。あ、これ良かったですよ。うん、うん、まあ素揚げしてるのでちょっと食べやすいですね。うん、完食しました。うん、あ、これいいですよ。うん、まあ小魚を食べてるような感覚ですね。うん、うん、うん、それに近いですね。うん、小魚の味に近いです。まあ魚だと思ったらそんなにね、うん、いや、むちゃくちゃ美味しかった。これ繰り返し言いますけども、これ1本1000円です。うん、1000円ぐらいの価値あるかなって感じ。あ、また機会があれば買ってまた食べてみたいと思います。今度はコオロギがいい
いいかもしれませんね、コオロギ。うん、あ、竹虫美味しかったです。はい、すごいな。へえ、最近はこんなもんがあるんですね、昆虫食っていうのがね。うん、今度あのコオロギを食べてみたいと思います。本日の動画はここまでとさせていただきます。よかったらチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。コメントもよろしくお願いします。それでは皆さん、さよなら。